宇宙船の推進技術は人類が新たなフロンティアに到達する鍵です。なぜなら、宇宙の遠くへ効率よく旅するためには、強力で持続可能な推進力が必要だからです。例えば、イオン推進は少ない燃料で長距離を移動できる画期的な技術です。イオン推進は宇宙船をゆっくりと加速させますが、時間とともに非常に高い速度に到達できます。一方、核融合推進は巨大なエネルギーを生み出し、それを推進力に変換することで、はるかに速い速度で宇宙を飛行する可能性を秘めています。これらの技術は宇宙探査の未来を大きく変える可能性を持っています。皆さん、私たちはこれらの推進技術を理解し、未来への一歩を踏み出すために、その仕組みと可能性について考えていきます。